読み聞かせは愛情のシャワー。シャボン玉石鹸プレゼンツ、あるある。福岡市にお住まいのケントパパと2歳のお兄ちゃんゆいとくん、8月に誕生したあおとくん。ゆいとくんは生まれたばかりのあおとくんが大好きです。パパからこんな相談が。先生、アウトにはまだ絵本早いと思ってるんですけど、言葉のわからない赤ちゃんでも読み聞かせって効果あるんですか？アドバイスしていただくのは、子どもの本専門店エルマー代表の前園敦子先生です。前園先生の読み聞かせは子どもたちに大人気です。そうですね、赤ちゃんに絵本が早いと思われてる人が意外と多いんですよね。でも4ヶ月ぐらいからおすすめしています。まだ言葉を持たない赤ちゃんにとってはリズムからの美しい言葉を耳から聞くことがとっても大事なことなんですよ。へえ、そうなんですか。ちゃんと聞いてくれてるんですね。大好きなお父さんやお母さんに抱っこしてもらい、絵本を読んでもらうっていうことは赤ちゃんにとって一番大事なことだと思います。大切にされてるんだな、愛されてるんだなっていう喜びを感じてくれると思います。絵本を通して言葉のコミュニケーション能力を豊かにしてあげてほしいと思います。それと0歳前半の赤ちゃんは絵本の絵を見るだけではなくって、その心地いい言葉を出してるのは誰かなということで、お父さんとお母さんの顔をよく見ます。赤ちゃんの幸せの時間をぜひ分かち合ってください。そのためにもぜひ読み聞かせを始めてくださいね。これからも家族みんなで読み聞かせ頑張ります。先生、今日はありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。はい。番組では子育ての疑問悩みをお持ちの出演者を大募集。 TNC ハグハグからご応募ください。